R1 を飲もうと思います。開封。うまいです。やっほー、ちょっとリップ塗ろう。お風呂上がり、お風呂上がりです。めちゃくちゃ超すっぴんです。明日はね、お話し会ということで、お話し会前にと思ってお風呂上がりだから顔が赤い、なんか鼻赤い。めっちゃ体調崩しててここ最近、本当に申し訳ないです。どうなったのかなって感じに思わせちゃったかもしれません。めっちゃ福岡でね、ちかっぱさんやって、ね、改めてありがとうございました。もうね、だいぶ良くなりました。だいぶというか、気持ちはもうずっとめっちゃ元気なんですけど、席がちょっと出るかもしれないけど、明日とか。けどめっちゃ元気です。鼻声だね、でもちょっとでも元気です。超元気、気持ちはね。でも体力がめっちゃなさすぎて、今ライブまでに急いで体力挽回しないといけないです。ちょっと歩いただけできつくなっちゃうから。ね、これからライブに向けて完全復活したいと思います。ねえ、本当に、ええ、ね、ちかっぱさん改めてありがとうございました。本当にバタバタで、あの後やっと今配信してますね。え、ありがとうございます。楽しい2日間でした。美味しいものいっぱい食べて最高でした。福岡なんかね、ほんと福岡一緒に行ったメンバーとかマネージャーさんもだけど、みんなすごい楽しんでくれてて嬉しかったですね。福岡のものとして、皆さんもイベントついでに福岡満喫ね、してたかな、そうみたいでよかったでございます。時間が今日もそんなないですね。ギリギリちょっとしかできないけど、配信もつ鍋美味しかった。もつ鍋本当にあのイベントのリハを何度もやってたんですけど、ちかっぱ祭のリハをずっと、リハの時からみんなでマネージャーさんとメンバーでさ、何食べるか、福岡で何食べるかみたいなのずっと話してたからさ、美味しいものいっぱい食べれてよかったですね。今日ツイッターにね、メンバーで一緒にいたところ載せたんで、ちょっとだけぜひ行ってみてください。行ったことないとこあったら、行ったことあっても、マッサージ、誰が言ってたん。そうやで、本当に AKB で出番が一番最後だったじゃないですか。だから本当に時間が遅くって、2日間とも空き時間がすごかったんですけど、そう、空き時間が一番長くって、何よりも超待って出番一瞬で終わっちゃうみたいな。で、2日目にね、みんなでマッサージ受けてきました。もうみんな体が応えてたんでね、いいタイミングだった。足つぼとかね、ヘッドスパとかいろいろやってもらいましたね。そう、みんなで福岡まで行って仲良くマッサージしてました。イエーイ。
鼻が赤い、なんか髪きれい、今日なんかめっちゃ髪きれいなんだけど髪きれい明日はじゃないか、明日と明後日で私の人生のラストのお話し会です。こんなに急に来ちゃうとね、思ってなかったから。あ、ね、今日は新しいシングルの選抜も発表されてました。握手会が復活するみたいな、ウェーイ、すごい。私はいないけど握手会だよ、すごい。ゆいゆいセンターわあ、ねえ、すごい。明日楽しみですね。あ、りょっけさんタワーありがとうございます。待って、なんか鼻赤くない？本当に。おお鼻が赤いです、ありがとう明日は浴衣を着る予定だよ。多分、いや、着ます、多分着ます、浴衣。頑張って、ね、いろんな人に手伝ってもらうわ。浴衣着せれそうな人を見つけて。去年オンラインとかで着た浴衣にしようかなと思ってますね。浴衣、明後日の服はまだ決めてないです。最後なんでね、逆になんかジャージとかないですけど、最後なんでちょっとしっかり考えて悩んで決めたいと思います。髪型決まんない？ツインテールで、これツインお団子で、私が今一番髪伸びたらやりたい髪型ナンバーワン、ツインお団子。うん、そうですよ、明日は浴衣は着れる。すっごいもうぐしゃぐしゃだったすいませんけど、ルンバとかミサーとか着せれそうな人を見つけて一緒に、なんか二人も着るって言ってなかったっけ、あれどうだったっけ、手伝ってもらうわ。ピカパの1日目の髪型、いやーいいですよね、あれ。あれはね、セリちゃん考案です。2日目はあげたいけど1日目下ろしたいと思っててね、悩んでたんだけどセリちゃんが考えてくれました。いいよね、あれ似合ってたわって思います、自分でも、はい、明日隅田川の花火大会、そうなの、いいな、行きたい、行かないけど憧れ東京の花みたいな。でもすんごい今年どこも人がねめっちゃ多そうだよね。まあそりゃそうだけど、明日浴衣の人多そうね。メンバーで着てる人多そう、わかんない、ファンの人も着てる方多いかもしれない、浴衣の季節だしね。浴衣は着るの難しいですよ、超難しいよ。浴衣をね、もうささっと着れる女性になりたいってなんか去年もね言ってた気がしますけど、憧れますね、さささっと着こなせる浴衣ね。確かに明日お話し会最後ですっていうメンバー多いか、多いね、確かに多いね、そうだよね、確かに確かに、明日というか明後日か、
やでもメンバーさんでもさ、先輩とかでもよくお話し会とかでめちゃくちゃ綺麗に着物浴衣着てらっしゃるメンバーとかよくいるからすごいなと思います。うん、舞台とかさやっぱ出てるとね、あれ着れるようになるのかな、そういう時代物やってると。うん、時間大丈夫です。時間がもうない。明日は皆さん楽しみにしております。お話し会おしましとかできるか、ぜひ。もうね、私が最後って言ってお話し会明日明後日最後ですって言ってから券買えないもう時期だったから、ぜひ皆さん、あのね、いっぱい話しましょうね。楽しみにしてます。そうそう、言えなかったからね、最後ですよって。イエーイ。あー、待ってますね。待ってます。明日いっぱい写真撮ろう。浴衣着るし、なんかいろんなメンバーと写真撮れたらいいな。まあまあね、あ、ありがとう。みんなも体調に気をつけてね。はい。ありがとう。ランキング時間あるかな。13位オニオンナイトさん、12位ヌッシーさん、11位ムージンさん、10位ラブルジュースさん、9位関西エトシさん、8位天津風さん、7位ジェリングさん、6位ヒデジロさん、5位トリオエジさん、4位マサヤさん、3位コタンさん、2位タートシさん、1位リョッケさん。タワーもありがとうございます。リョッケさん、ありがとうわーさん、ありがとうわーさん、ありがとう。おやすみ、明日待ってますね。おやすみ、ありがとう。急な配信だったのに。じゃあね、バイバーイ。